こんにちは、ゆずです。今日の動画は、私が、富士100マイルを終えまして、きつかったこと3選っていうのと、やってよかったこと3選っていうのを、まあ、私なりになんですけれども、紹介をしていきたいなと思います。あれ着ないの？ベスト着ないの？って感じでしょ？着ますよ。よいしょ。ガソリンスタンドのおじさん。レギュラー満タンで、みたいな感じですね。ひどい。乾燥ベストをそんなこと言い、ね、そんなこと言ってはいけない。はい。私のね、まあ動画見ていただきありがとうございます。本編ですね。皆さん、いろいろたくさんコメントいただいてとっても嬉しかったです。この、完走できたっていうのは、まあ、私一人の力ではなくて、本当に周りのサポートのおかげ、家族のおかげっていうのが、とっても大きいところになります。この動画をね、見て、私の橋を見て、ああ、もう来年はぜひ、自分も出たいとかね、今後ね、この富士100マイルちょっと目指してみたいなんて思った人多いかと思います。すごく、どうせ100マイルをやるなら、富士、の舞台がやっぱりいいなって改めて思いました、私も。あんなに自分がこう主役になれる舞台、を用意してね、くださっているので、ここで100マイルに挑戦することができて、私はもう良かったなと思ってます。富士の大会、富士100マイル選んで良かったなって思ってます。今日のこの話を聞いて、今日喋ったこと以外でね、気になること、聞いてみたいことっていうのがあれば、ぜひ、コメント欄にお願いします。後日、多分ライブ配信か、もしくは、まあ、動画の方で、その質問を全部、もう丸々、質問を全部答えるっていうことをしていきたいと思いますので、ぜひ、気になることは、またコメント欄にお願いします。行きましょう。はい。きつかったことを3選。行きましょう。まず、1、睡魔です。もう生理現象には勝てないっていうところですね。改めて分かりましたし、なんか私今までここまでの睡魔になったことないっていうぐらい、今回の睡魔マジできつかったんです。今回、富士の100マイルのスタートが夜中の12時だったんですね。昼間に受付をしに、富士の方に入りました。一応そこから、ホテルにね、移動をして、夜までね、一応自分なりにね、5時間、仮眠を取る時間を作ったんですよ。まあ、ホテルの中で横になるっていう時間だったんですけれども、くっとね、落ちればよかったんだけど、私ね、一回もね、落ちなかったんですよ。もう、布団に入ってるだけで、目つぶってるだけっていう状態。どうにかこうにか寝たいな、寝たいなってしてても、まあそういう時ってなんか寝れないじゃないですか。はい。まあというわけで結局その、受付しにね、入ったその日の朝から寝てないっていう状態だったんですよ。そこの、一晩目、まあ夜中の12時からね、明け方、まあそこに関してはもうスタートしたばっかりだったので、特に睡魔が来るっていうことも一切なかったんでよかったんです。日中も眠くなることはなかったんです。ですが、まあ、やっぱり二晩目怖かったですね。だんだんね、夕方日が落ちてくるにつれて、ちょっと来るかもみたいな、これは多分睡魔来そうだな、みたいな予感がしてたんですよ。今までの私の経験上、しっかり寝てしまうと、その後動き出せなくなっちゃうっていう経験が何度かあったので、私の対策として、しっかり寝ないっていうのを決めてたんです、レース中は。二晩目ですよ。はい。夜中の、まあ、11時頃ですね。夜中の11時頃から、睡魔が来ました。山の登りで、もう、つづらでね、なんか、意外と、その眠くなった時のトレイルの状態が全然難しくないところだったんですよ。もう、つづらで、こう、だらだら登っているようなところだったんで、まあ、眠くなるんですね。倒れそうになったりとか何回かあったんです。なので、ちょっとそれじゃまずいなと思って、進みが遅くなっちゃう気がしたから、その後の、推しのエイドですね。
おしののエイドは113キロ。で、大体多分私夜中、まあ12時とか1時とか、なんか多分それぐらいについてた時間帯なんですけど、ちょっとここでとりあえず5分だけしっかり、仮眠所で横になって寝たんですね。5分だけ。あと、サクッと出ましたよ。エイドを。だけど、その後のトレイルに入るまでの朗読感、もうここでめっちゃ眠くなっちゃって、もうここ究極に眠かった、ロード。寝ちゃうんですよ、もう歩きながら。で、しかも、ロードのね、横の側溝、溝があって、なんかもう、そこに落ちそうになったりとかするから、ちょっともうやばいと思って自分で。道端で、こう伏せてね、寝てました。もうたった多分ね、数キロのね、区間でね、2回ぐらい繰り返しちゃったんですよ、私、寝るってことを。まあ、寝るったってまあ3分ぐらいですね。もう自分の中で時計見て。よし、3分。まあ大体1回クッて落ちたタイミングでもうすぐ起きて進むみたいな。まあそんなことをしてました。進みながらどうにか眠気覚ましたいと思って、めっちゃ酸っぱいお菓子。酸っぱレモンみたいなやつとかさ。うん。めっちゃ激辛のハッピーターン。もうね、サポーターがくれたんで、その激辛のお菓子食べたりとかして、もうなんかね、なんとかしようとしてたんですけど、で、食べた瞬間は、一瞬ね、パッて冷めるんですけど、もうそんなのはもう一瞬ですね。もうすぐ眠くなっちゃう。うん。おしのの後のね、区間はすごいきつかったです。ね、睡魔が。そこまでの区間で、やっぱりちょっとこの進み方じゃ良くないって思って、キララでやっぱ思い切って寝ることにしました。でも15分なんですけれども、15分仮眠を取る時間を作りました。で、サポーターに起こしてもらってっていう感じで、すぐ寝た。で、15分寝まして、その後、起きてカフェインを取ろうとコーヒーを飲みました。で、そして歯磨きをしました。15分寝たこともまあちょっと良かったのかなという気はします。その後進み出してなんとかね、その後っていうのは倒れそうな睡魔は襲ってこず進むことができました。ただちょっとぼーっとはしてたけど、日が昇ってからは覚醒するんですよ。もうすごいこう目が一応覚めて進めるようになって、でその後もう一回だけ睡魔が襲ってきました。それは杓子山の渋滞です。あれね、長かったっていう人も多かったと思うんですけれども、はい、私も渋滞はまあそこそこ長かったです。その間に待ちぼうけするじゃないですか、ポケーって。はい。もう待っている間にこう寝るみたいな。もう眠いし疲れちゃってるから立って待つことができなくって、もうなんか座って寝て、あ、進んだと思ったらまたね、進んで、でまた寝てみたいな。杓子の渋滞はそんな感じで過ごしてました。ここは眠かったな。うん。睡魔が、割と私のナンバーワンきつかったことですね。私がきつかったと思ったこと第2はですね、長いロードです。動画の中でも散々なんかロードが嫌だみたいなことをめっちゃ言ってたんですけれども、なんかね、ロードがきつかったんですよね。うん。このコース、山に入ると結構大きくガーンって行くんですけれども、この山と山をつなぐ区間っていうのが結構ロードが意外と長かったりするんですよ。庄司湖エイドから F4 の、北麓公園、会場に一回戻ってくるところですね。はい。北麓公園、そこの区間は長かったです。トレイルに入るまでの139号線。もうこれももうなんか地味に長いし、登ってるし、もうなんか、ただまっすぐ進むみたいな、そんな感じで、ちょっと、飽きましたね。完全。で、あともうこれナンバーワンです。トレイル区間が終わっておりました。北麓公園に戻りますっていう、その戻るまでのロード区間、これももう気づいたら10キロぐらいあるんじゃないかっていう感じで、しかもね、北麓公園ってさ、ちょっと高いとこにあるんですね。だから、登るんですよ、結局。で、そのもう登りがもう長い長い。先が見えるし、永遠と果てしないっていう感じで、もう100キロ近くなってきてて、正直疲れてるんですよね、足が。
だからもう歩きたいんだけど、歩いちゃうと長いから、いやー走るかーってなって、なんか走ったり歩いたりを繰り返してましたね。ロードの足が先に終わったっていうのが今回私が経験したことですね。で、足の裏もやられるし、そのロードでね、疲れちゃう。はい。意外とロードがたくさんあった富士100マイルのコース。私の中ではロード区間はきつかったです。はい。私がきつかったこと、第3、下山です。下山というのは、最後の、まあ山というか、最後で山っていう言い方はちょっと変ですけれども、石子山っていう難所ですね。みんなが言う難所。あれを終えて、よし、最後のこうトレイル区間に入りますっていうので、下山っていうのにこう真っ先にボーンと上がっていくんですけれども、この最後の下山、これがね、私的にはもうナンバーワンきつかった。天使ヶ岳とか、石子山とか、いわゆるみんながきついという難所。そこよりも、もう下山が一番私はきつかったし、もう一番嫌でした。トレイルとしては、全然難しい山ではないんですね。忍耐が必要になってきますね。ここって、やっぱり私たちにとって最後の最後、150キロ進んできて、もうあともう一声だっていうところじゃないですか。なんかもういじめられているような感じがするんですよね。進んでいるうちに。メンタルがもうそぎ落とされるっていうか、はい。道が全く変わらないんですよ。多分4キロ、5キロ、4キロだったかな。それぐらい、かけて上まで登っていくんですけれども、もうずーっとこう、つづら折りなんですね。もうこの折りを何回するのかっていうぐらい、何回してもまだ先が長いんですよ。シャドウも結構きつくって、もう、こう、私たちこの時点ではもう足がそんなに残ってないので、私もさすがにノンストップで上までは行けなかったです。もうちょっと途中止まりながら、行きましたね。一瞬だけ、こう、鉄塔のポイントがあって開けるところがあるんですけれども、あ、ここで終わり、もうすぐみたいなのをちょっと前から予感するじゃないですか。ね、予感して鉄塔ポイントに着いたら、いや、全然まだ先あったみたいな。そう。それで終わりじゃなかった。全然まだ先あったし、なんなら中間ぐらいの地点だったんで。なんかその鉄塔の後から、もうさらにきつかったですね。心がそぎ落とされていく。そんな区間です。はい。実は、下山の山頂には私たち行かないんですよ。一応ピークみたいなところでね、終わって下山に入るんですけれども、そのピークが開けてもなければ、別になんか道の途中みたいなところで、ここみたいな。ピークの部分に応援の人たちが、もうすごい賑やかにね、音楽もつけて、頑張ったねってしてくれてたので、なんか私たちも、うわ、やりきったっていう達成感があったんですけれども、もしこれでね、応援の方がそこに立ってなかったらって考えると、私たち、ここに向けてこんなに頑張ったのっていう、何も達成感のない場所。めっちゃ悲しいですよ。はい。そこのピークに立ってくださってた方には、もうすごい感謝します。もうこれでちょっとメンタル保たれたっていう部分がありますね。はい。以上。まずですね、私がきついと思ったこと3選でした。やってよかったことのね、3選いきましょう。私がね、やってよかったこと。一つ目。高低図に経由する山の名前と標高を全部書き出したことです。大会の、ホームページでね、出してもらっているマップっていうか、高低図ですね。こんなのが、あって、事前に私たち、印刷することができるんですけれども、全部、山の名前と山頂を全部書き出したんですね。大会で出している、公式のマップ、あれを、詳しくちょっと見ていても、山頂っていうのが、大事な山頂の名前は書いてあるけど、なんかちっちゃい山だったりとか、乗ってない山ってたくさんあるなっていうのに気づいて、
事前にその山ップでこう富士のコース、トレイル部分のコースっていうのを全部ちょっと見てみたんですよね。でそれで、あ、どんな山越えるんだろうっていうのを全部調べて、あのこうやって書き出したんですね。そうするとやっぱり意外とこう私がこの大会のマップで見てた以上にたくさんこうピークがあって、たくさん山越えるなっていうのを感じたので、なんかこれを分かっておくだけでもタイムスケジュールが組みやすかったっていうのがあるんですね。一応ね、エイドからエイドまでの区間っていうので、まあ予想タイム私は出していたんですけれども、じゃあこっからとこっからの区間は、あの越える山がね、1個しかないから、あのじゃあ割と早い、そんなに時間かからないかもしれないって、でこっからここはいやめっちゃ6つも7つも超えるじゃんみたいなところがあったりとかするんですけど、まあそうすると、いやここボリューミーだからちょっと時間かかるよなみたいな、うん、そんな感じで、タイム予想がそれによってしやすかったですし、予想タイムに沿って本当に進むことができたので、あ、私の予想間違ってなかったなっていう感じで、こうやって書いといてよかったなって思ったところですね。いくつ山を越えるか分かってると、あ、いわゆるね、ピークがじゃああと何個来るんだっていうのも分かるじゃないですか。まあ偽ピークまではちょっと想像できないですけれども、大きいピークっていうのね、あ、次は何メートルだから、いやちょっときついかなとか、まあそうやって構えることもできるし、なんかこの本当に山頂とその標高をね、ちゃんと書いておいたことは良かったかなと思います。ぜひ参考にしてください。で、やって良かったこと3選、第2ですね。腹巻きです。はい。私は、もともとは本当に胃腸トラブルが絶えないタイプなんですね。去年とかはもう本当この胃のトラブルで何度こう、リタイアしたかっていう、何度苦しめられたか、泣いたかっていうぐらい、胃は強くないんです。でも、100マイルやるにあたっては、ここを克服しないと、絶対やりきれないことだったので、いっぱいこういろいろ試してみて、自分に合う対策方法っていうのを見つけてきたんですけれども、まあこれが、腹巻きだったんですね。腹巻きをずっとして、モンベルの腹巻きなんですけれども、はい、腹巻きをずっとして動いていました。今回私は胃薬っていうのは一回も飲んでません。だし、なんか、あ、胃がムカムカするみたいな、そういう変な予感も一回もなかったです。もう全然胃のトラブル全くなしっていう感じで進むことができました。いや、これは本当良かったです。腹巻きすることによって、まあ内臓が温められるんですね。で、それによって、運動中、私たちは、筋肉とか、そっちに、こう、血液が行きやすくなっているんですけれども、筋肉に行きやすい血流っていうのを、内臓を温めることで、まあ、内臓にもちゃんと行きやすく、してくれる、行き渡らせてくれるっていうことによって、食べたものの、まあ、消化が早くなる。で、それによって、胃のトラブルが、まあ、回避できるかなっていう、まあ、そういうことなんですけれども、やっぱり、腹巻きつけて行動していると消化はやっぱり早いです。はい。なのでこうムカムカすることも少なかったというか全くなかったので、はい、今回はこれ大成功だったかなと思います。私がやってよかったこと、第3、サポーターに、任せた食事です。これも大成功でございました。今回私がそのサポートをつけることができたっていうことがまずラッキーなんですけれども、まあサポーターをつけるにはまあまた抽選があって、つけられなかった方もまあたくさんいると思います。私は今回その点すごくラッキーだったんですけれども、やっぱり私胃のトラブルがつきものなので、食事は全部サポーターにお願いをしてました。まあ温かい食事っていうのをまあリクエストしてたんですけれども、温かい食事ということで、うどんだったりとか蕎麦、おかゆ、この辺を出してくれました。麺類に関してはもうほんと感動したんだけど、ちゃんとね、食べやすくね、切ってあったんだよね。そう、細かく。もう、さすがと思って、助かりましたね。やっぱそれによってちょっとね、消化も良かったかもしれないですよね。フルーツ類
もお願いしてました。はい。日中、暑くなった時に、やっぱ食事が一回ちょっと食べたくない時が、やっぱりあったんですよ。暑すぎて。逆に冷たいフルーツはもう食べれたので、その時だけはフルーツすごいたくさん食べましたし、冷たいドリンクも飲みました。これも準備してもらえてよかったかなと思うものですね。夜間の時には、自分の携帯ドリンク、これをホットの麦茶にしてもらってました。これは食事に関しては結構人それぞれ合う食事合わない食事ってあるので、私なりのっていうところにはなるんですけれども、あったかいものをやっぱり取るとだいぶ私は胃のトラブルが回避できるので、夜間ね逆にこう寒くなってきたりっていうする可能性があるので、冷えやすいので、あったかいものを入れてもらっていました。ほとんどエイドにあるものは今回食べなかったですね。それぐらいだからサポーターの食事がしっかりしていたので、そこに頼っていけたかなと思います。で、行動中はドリンクでカロリーを取っていたんですけど、オイエナだったりとか、チャレンジャーっていうのを私いつも使ってるんですけれども、案外羊羹とかさ、そういうの、甘いもの和菓子っていうのは結構持ってきてたんですけれども、なんかやっぱりちょっと暑くなったりとかすると甘いものがもう受け付けないし、ましてや眠くなった時っていうのはもうなんか動かしてた方が絶対いいので、意外と羊羹はね取らなかったんですよね、今回持ってったけど。なので結局じゃあ何たくさん食べてたかっていうと、せんべいですね。はい。おせんべいとか、ナッツとか、柿ピーとか、ベビースター持ってきてたんですけれども、そういうなんか、塩っ気がある、ボリボリしたもの、っていうのを、食べてました、常に。やっぱ、私は、ちょっと、甘いものはやっぱりあんまりだったかなっていうのは今回分かりましたね。はい。食事に関してはそんなところが今回対策して良かったことですね。はい。今回の話は以上になります。長々とまたありがとうございます。これ以外にも全然語りたいことってたくさんあるんですけれども、もう喋り出したらもう長すぎて止まらないので、ぜひ、これ以外のことでね、ちょっと気になること、聞いてみたいことあれば、コメント欄にお願いします。次、またね、後日の動画でそれに全部お答えしたいなと思いますので、はい、お待ちしております。では、以上ですね。ゆずでした。